ろって。クロエ、あ、ごめん、なんか気絶してたみたい。びっくりさせんなよな。悪夢を見てたの。すごくリアルで怖かった。この嵐は私が招いたんだ。全部私のせい。時間を巻き戻して運命を変えてるうちに、いろんなものの未来が変化してる。私のせいで町の人たちが死んじゃう。そんなの気にすんな。好きで力を手に入れたわけじゃないのに、それを使って私を助けてくれた。レイチェルはダメだったけど、でもその力のおかげで見つけることはできた。マクシン・コールフィールドは私のヒーローだよ。マックス、これ返すよ。この写真もすごく昔のことに思える。そいつを使えば、それを取った時点まで全部元通りにできるんだろう。私の運命も最初の通りに。だからダメ、そんなのダメだよ。何があってもクロエだけは絶対守るって決めたんだから。マックスはこれまでに私を何度も救ってくれた。こんな身勝手な人間をさ。ママだって私のためにたくさんのものを犠牲にしてくれた。なのにこの嵐で死んじゃうなんて、クソや。デイビッド、ママが死んだらすげえ悲しむよ。この町には私より生きる価値のある人がたくさんいるんだ。やめて、クロエを犠牲になんかしない。犠牲とかじゃない。マックスはきっと避けられない運命を遅らせてただけなんだ。私が何度も死んだり死にかけたりしたのも、町がおかしくなったのも、マックスが女子トイレで私を助けたから。そろそろ自分の、私たちの運命を受け入れるべきなんだよ、クロエ。マックスとこうしてまた会えて、親友として大事にしてもらってさ、こんなに楽しかったの何年ぶりか分かんないよ。この後私がどの世界でどうだったとしても、マックスと過ごした時間は全部本物だし、消えることはない。マックスがどんな選択をしてもそれが正解だよ。クロエ、私にはできないよ。逆だよ、マックスにしかできないんだ。マックス、時間だ。クロエ、ごめんね。こんなの嫌だけど、でもいいんだよ。みんなを救うためにはこうするしかない。ただレイチェルの仇だけは絶対打ってくれ。人生最後にマックスと過ごせて、私本当幸せだったよ。マックスは私のヒーローだ。マックス、ありがとな。ほら、早くしないと気が変わっちゃうだろ。一つだけ頼む。私のこと
忘れないで。バカ。大丈夫だ。落ち着け。心配いらない。深呼吸だ。しっかりしろ。ここは俺の庭だ。何でも思い通りになる。だろ？何の用だ？ちゃんと誰もいないか確認したんだろうな。さて、本題だけど。金ならねえぞ。嘘つけ、ボンボンめ。てめえ、舐めた口聞きやがって！ぶっ殺してやる。何よそれ。ちょっとやめて。やめろ、近づくな。俺に指図するんじゃねえ。どいつもこいつも人をコケにしやがって。こんなことしてただで済むと思ってるの？てめえみてえなクズ、死んだって誰も気にしねえだろ。ふざけんなよ、離れろ。Several times, but you leave me with that busy tone. To be alone, it adds right to my bones. I can't believe, girl, that you left, that you're gone. I've tried to drink you, girl, away. But it seems like in my head you say, why couldn't we keep so, girl, I would like to know if you find somebody new. Tell me how my chances blown. I tried to drink your girl away.
just take it slow.